さて、洋楽を使って英語の発音の解説をしたり聞き取りをしたりして練習を続けています。今回はクリス・ヌーンという歌を取り上げますね。カーペンターズが歌った歌で、リチャード・カーペンターが作曲し、ジョン・ベレスが作詞したものですね。で、この2人はまあいつもコンビでやってるんですけども、コンビでというか、大学時代の友達でね。で、Close というのアルバムに、収録されています。1970年のものですから、キャロリン・カーペンターが二十歳ぐらいの時ですね。さてと、この歌は結構難しいです。聞き取りも難しい。で、文字をちゃんと読んで、文法的にもきちっと理解して、それでもね、一体これ何を言いたいのかなとかね、極めてポエティカルな歌です。かなり難しいと思います。かなり難しいから、ポエティカルね、詩的なものだから、日本語でもね、詩らしい詩ありますよね。ちょっと難しい詩、極めて詩的な、ポエティカルな詩を日本語でずーっと朗読されるとさっぱりわからなかったりしますよね。日本で、それでもわからなかったりしますよね。きちっとゆっくり読んでもわからなかったりしますよね。だから、そういうようなものだから、僕ら英語ネイティブじゃない人間が聞いただけでわかるはずがないっていうような感じでね。でも、それでも一生懸命取り組むと、ものすごいいいものがあると思います。結構味わい深いと、今は思ってます。というわけで、結構何回も文も読んだんですよ。何回も聞いたしね。それでもまだ十分には分かってません。まあ、ともかく、楽しい、あるいは聞いてすぐなんとなく理解できるような感じで楽しい、曲ばっかりじゃなくてね、やっぱりこういう難しそうな、とっつきにくい、ね、どっちかというと憂鬱な感じのするような、あるいは鎮痛な人生の静けさをこう描いてるようなね、そういうような歌ってちょっととっつきにくいですよね。聞いてもわからんし、読んでもわからんしというような感じね。でもこれも大事なものですから、ぜひこれにもちゃんと取り組みたいと思います。というわけで、ネット上にね、この歌をレコードから、ね、これレコードかな。レコード。CD じゃなくてレコードから録音した YouTube 上のビデオがあります。これを聞きますね。いきなり難しいでしょ。 Green September って言ってるんですよね。言ってるんですよって偉そうに言ってるけど、僕は読んだから ね、歌詞をネット上に書いてあって、それ読んで覚え込んだからわかるわけで いきなりパッと聞いても、なんか、そう言ってるのかどうかって思いますよね。まあ、そんなに今回はこれはちょっと難しくないかな。言われたら、なるほど、グリーンセプテンバーだなってわかりますけどね。グリーンセプテンバー。トゥオクトーバーブラウンね、この2行、グリーンセプテンバー主語、ターントゥなんとか、これ動詞ね、ターントゥオクトーバーじゃなくて、ブラウンオクトーバー、オクトーバーね。だから、グリーンセプテンバーが、ブラウンオクトーバーになっていく、変わっていくっていうことを、変わっていったって言ってるんですよね。だから、セプテンバー、グリーンセプテンバー、セプテンバーっていうのは9月、9月っていうのはまだ樹木が生い茂っていて、ね、木の葉っぱも緑色なんです。緑色って花も咲いていて、緑がね、たくさんあるわけですよ。グリーンセプテンバーね。で、turn to、そのグリーンセプテンバーがこのように変わっていった。ブラウンオクトーバーに変わっていったと。すなわち、茶色の10月に変わっていった。うまいですね、これ。こんなの日本語でも僕、こんな詩は書けません。茶色の10月に変わっていた。だから10月になったらね、ちょっと枯葉が多くなって、ね。で、
もみじの季節になったりして、日本だったらね。で、向こうの人、向こうでもやっぱり枯れるわけですよね、10月になったら。だから10月になって樹木が枯れていったといわゆる言ってるんですよね。Green September turn to brown October。 これをもう一遍、 Green SeptemberTurn to brown October というような感じで歌ってます。ちょうどね、これはいいと。そしてここで気をつけてほしいのは、 Green September、 September って発音してるでしょ。キャロン・カーペンターはアメリカ人だから、普段は September、 September、 って発音してるはずなんですよ、巻き舌ね。ところが歌においては September、 あたかもブリティッシュであるかのように発音してますでしょ。これいつも言うことですけども、アメリカ式の巻き舌音をあまり強調するとあんまり良くないそうです。歌ではね、歌ではなるべくそのブリティッシュ式に発音した方がいいというような考え方もあるそうです。で、それにのっとってるんですよね、キャロリン・カーペンター。かといって他の歌手ね、例えば巻き舌音をジャンジャン言ってる歌手もいますよ。でも、キャロリン・カーペンターはあんまり響かさない方がいいと思ってね、やってるんですよ。セプテンバーって言ってますね。だから、セプテンバーって言って、で、オクトーバーもそう。オクトーバーと言わないで、オクトーバーと言ってますね。で、ターントゥーもそうです。ターントゥーと言ってるでしょ。ターントゥーと言わない、R を響かせないで、ターントゥー。ちょっとブリティッシュっぽくなってます。セプテンバー、ターン、オクトーバー。この3つの単語をね、全部ブリティッシュっぽく発音します。もう一遍聞きましょう。でね、オクトーバーっていう風にバーの部分はブリティッシュっぽいけど、オクトーバーのオクトーバーの部分アーっていうところはアメリカンっぽいでしょ。アメリカっぽい。もし完全にブリティッシュにしようと思ったら、オクトーバーってなるはずですね。オクトーバー、オの部分がオに近い、オね、オクトーバーってなるはず。でもここではオクトーバーって言ってますね。なんとなく O の部分は、オクトーバーの O の部分はなんとなくアメリカっぽいんですよね。で、オクトーバーの部分はなんとなくブリティッシュっぽいんですね。だから全体的にアメリカ的な発音はしてるんです。でも R の発音なんかはちょっとね、響かしたら汚いから、そこだけはブリティッシュっぽくしてるんですよね。別にブリティッシュの発音とアメリカの発音とごっちゃにしてるとか、そういうようなものではないんですね。ただアメリカ式な発音してるけども、全体的に、でも時々アメリカ式発音では汚いからちょっと変えてるだけですなんですよね。次いきますね。ベアね、裸というか、服とかそういうものをまとっていないノーベンバー。だから、直訳すると裸の11月ですけども、樹木とか葉っぱのない11月ね。だから、葉っぱが枯れ落ちてしまった。木の葉が全て落ちてしまった
11月という意味ですよね。Bear October、 裸の11月ね。 Bear October、 この場合の Bear もやっぱり、R を響かせてない。次に October、 November も R を響かせてないですね。もってね、なるほどねって感じね。もっぺん行こう。ベーノーベンバー、これが主語ね。Led to, led, led to, led が動詞ね。だから Bear November が led to 何々、どこそこに至った。 Bear November がこういうものにつながっていった。 led to ね。Bear November led to December frozen ground ね。December、 bar の部分があの、British っぽくなってるでしょ。 R が響いてない。そして December frozen ground。 Frozen は freeze の過去分詞だから、凍らされた、凍った ground、 地面ね。だから12月の凍った土、地面につながっていた。だから最初ね、何だったか。Bear November led to December frozen ground ね。裸の木の葉をつけていない。木の葉がね、木の葉が枯れ落ちてしまった11月が、12月の凍った地面へとつながっていったというようにね。こう四季の移り変わりをこう描いてるわけですよね。で、最初は9月は木の葉が生い茂ってその緑だったのにね、それがまあ言ったら青春だったわけですよ。そこからね、どんどんと枯れていってね、最初はブラウンで枯れていって、次にその木の葉が全部落ちてしまって、でついには12月にはもう地面が凍りついていると。だからまあ言うたら人生のね、若い時から少年時代、そして、初老の時代、そして老年期に向かっているようなね、人生を描いているとも言えますよね。というわけでちょっと待ってくださいね、もう一遍ね。味わい深いでしょ結構味わい深いですよこれ。あれ、これわからんな。 The seasons stumble round かな。ちょっと待ってね、ネット上の情報を確認します。The seasons stumbled around って書いてありますね。 The seasons、 四季ね、シーズンの複数形 The seasons だから四季というか The four seasons ということですよね。 The seasons stumbled around、 around じゃない、 The seasons stumbled round。 stumbled というのは
スタンボというのはつまずくとかね、いう意味ですね。だから四季、すなわち The Four Seasons、 四つの季節があちこちをつまずき回ったという言い方してるんですね。四つのあの季節がね、まるで人間みたいにつまずいてこう、つまずき回ってるというね、つまずき回っているというような感じね。うまいですね、なんていうのかな。だから不器用に、季節が不器用にね、回っている。季節はこう滑らかに回こう巡ってるんじゃなくて、季節がね、なんか不器用につまずきながらこの変化しているというような感じですよね。ところでね、これはいいとして、ちょっと前に戻って、 Green September Burn to October Brown って書いてある。僕 Turn to だと思ったけど違ってた。 Green September Burn to October Brown ですよ。Turn to じゃなくてね。だから9月、あの緑色の9月がね、燃えて燃えて、そしてその結果、あの10月の、10月の何、10月の、何、茶色に変わっていったというような意味にはなるんですね。うまいですね。ちょっともう一遍一番最初から聞きましょう。Green September はいいですよね。これ Burn to って一応言ってるけども、 Turn to に聞こえてもおかしくないですよね。もう一遍聞きましょう。ね、 Burn to にも聞こえるし、 Turn to にも聞こえませんか。で、一応 Turn to でも一応意味が通じるじゃないですか。オクトーバーブラウンね。ベアノーベンバー。レッド、レッドトゥね、レッドトゥディセンバーフローズングラウンド。The seasons stumbled round ね、4つの季節がつまずきながら、つまずき回ったとね。つまずき回ったという訳し方はまずいかな。ちょうど turn around という言い方をしますよね。turn around というのはくるくる回る。go around というのはぐるっと回る。ね。run around というのは走り回るでしょ。stumble around というのは、だからつまずき回るでもいいけども、つまずきながらぐるっと回る。という感じかな。まあ、つまずき回るでいいか。Fallen crescent moon って言ってるんですが、ものすごく低い声でね、ちょっと音程を無視して言うと、Fallen crescent moon。 Fallen っていうのは落ちていくような。で、crescent っていうのは、あのフランス語のクワッサンと同じ意味なんですけども、どんどん膨れ上がっていくという意味ですね。 crescent というのは本来はね、 increase の crescentincrease と crescent とはあの語源的につながるんですが、crescent というのはどんどん膨れ上がっていくという意味なんですよね。そういう形容詞。The falling crescent noon って言ったんですよ。moon じゃないですよ。moon、m、moon じゃなくて noon なんですよね。moon って言ったら月ですけども、moon、noon って言ったらあの正午ですよね。だから falling crescent noon っていうのは直訳すると意味がわからないんですけども、意味がわからない、普通パッと聞いたら全然意味が分かりませんが、落ちゆく、ね、落ち
転落しつつある、落ちゆく、膨れ上がる、正午となるんですよ。何のこっちゃって言ってもらうよ。もしね、Falling Crescent Moon、 Moon だったら意味がわかるんです。 Moon、 M ね、すなわち Falling Crescent Moon だったら落ちゆく三日月なんですよ。 Crescent Moon っていうのは直訳すると、あの膨れ上がりつつある月ですから、最初は細い月、一か月なんていうことはないけども、まあ、まず真っ黒、真っ黒からちょっとだけなんか細い月がありますよ。その次にちょっとずつ膨れ上がってきたら、3日目には三日月になるでしょ。それがどんどん膨れ上がっていくと、あのついには満月になるでしょ。だから、ま、膨れ上がりつつあるね、膨れ上がりつつある過程にある、あね、あれですよ、月ですから。だからクレスムーンって言うんですよ。三日月っていうのは満月に向けてどんどん膨れ上がりつつあるからね。だからクレスムーンって言うんですよ。クレスムっていうのは膨れ上がりつつあるっていう意味ですね。インクリーシングというか、グローイングということですよ、ね、どんどん膨れ上がりつつある、成長しつつあるということです。でクレスムーン、ムーンだったらさっき言ったように、ね、あの落ちゆく三日月。確かに三日月っていうのはこういうふうにこう上に上がって、ブーッと上に上がって、でだんだんまた地平線の彼方へ消えていきますよね。まあ月というものは別に三日月に限らずね、満月でも半月でも何でも、ふーっと上上がってふーっと消えていきますよね。落ちていきますよね。だから落ちゆく三日月ってなるんですよ。Falling Crescent Moon だったらね。ところが Falling Crescent Noon なんですよ、ここでは。だからわからなくなるんです。でね、これあの他の人たちもみんな間違うみたいで、 Crescent Noon が正しいのに、ね、Crescent Moon って書いてあるんです、ね、Moon というのは Crescent Moon だったら三日月という意味になるから。でも Crescent Noon なんてみんな聞いたことないから、ついつい N と M と間違ってクレスントムーンって書いちゃうんですよ。他の人たち間違って書いてます。あの日本人じゃなくて、あのなんか外国人らしき人たちが英語でね、なんかみんな間違って書いてますよ。間違うのも無理ない。でクレスントムーンって何なんだって言いたくなるよ。 なるでしょ。だからね、まあ一応あの膨れ上がりつつある正午、落ちゆく膨れ上がりつつある正午って一応直訳しておきますけど、多分ね、多分の正午があるでしょう。正午っていうのは12時のことですよね。そこからね、1時、2時、3時、4時、5時に、ね、なっていく。で、前言ったら正午というものがどんどん膨れ上がるわけでしょ。前言ったら2時、3時、4時、5時になっていくとね、暑くなっていって、で膨れ上がりつつある正午なんですよ、前言ったら。そしてそれは転落しつつあるわけです。 Falling Crescent Moon ね。なんで転落するかというと、正午がついには夕方になって転落するからね。だから転落しつつある、膨れ上がりつつある正午なんですよ。それは一体なんでそんな言葉をここで言ってるかというと、おそらくはね、まあ、太陽がね正午になって、そこからその太陽がね、正午の時はそんなに暑くないけど、2時ぐらいになったらめちゃくちゃ暑いでしょ。だからまあいわば12時のお日様は今から膨れ上がりつつあるわけですよ。そして今度はどんどん、日没に向けて転落していくからね。だから転落しつつある、膨れ上がりつつある正午ということでいいのかなと。でその転落しつつある正午っていうのは、前言ったら 若い人ですよ。20歳とか25歳のね、若い人。それはいわば若い人は12時正午にいるようなもんでしょ。てっぺんにいるわけですからね。あの空のてっぺんに太陽があるわけです。だからヌーンって言えば若い人ですよ。今若さの絶頂にある。それは膨れ上がりつつある、これから先どんどん成長しつつあるから、膨れ上がりつつある正午なわけですよ、若い人はね。で今度転落しつつあるんですよ。 Falling Crescent Moon ね、膨れ上がりつつあるけど同時に転落しつつあるんですよ。すなわち若い人は正午のところにいて、
ね、ちょうど太陽が正午のところにあるのと同じように、若い人は空のてっぺんにある。で、それは膨れ上がりつつある、その成長しつつある。その代わり同時にそれは転落に向かっているということになる。どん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 老衰していって死んでいく運命にあるということを言ってるんじゃないかという気がしますね。だからこのなんていうのかな、この歌ではあのなんていうのかな、この四季の移り変わりとか、それから太陽がこうね昇って正午になって、そこから転落というか日没へと向かっていく、この一日の動きも、これも人生に例えているような気がします。というわけで、ちょっと待ってね、次全然わからん。ちょっとクリス・ブーンのところもう一遍聞きますね。The seasons stumble round。 これはいいですね。もう一遍いきます。Our drifting lives are above the crescent moon って言ってるような気がしますが、ちょっと待ってね。登場には何て書いてあるか。 Our drifting lives are bound to a falling crescent moon って書いてあるな。なるほどね。 Our drifting lives、ね、私たちの漂流しつつある、ね、Drifters drift、 これ漂流するってことですね。なんか海の波に沿って、なんか例えばビル瓶とかがね、ずっと漂流していくんです。あるいは船、いかだがとかで漂流するんですよね。ドリフトですよ。Our drifting lives、 私たちの漂流しつつある、私たちの人生がってことですね。 Our drifting lives are bound to a falling crescent moon、 私たちのそういう人生が転落しつつある、そして増大成長しつつある正午に縛られているんだと。難しいなという意味なんですが、またもう our drifting lives are bound to a falling crescent moon、ね、ちょっともう一遍これ、聞いてみます。ちょっと待ってね。ああ、そうか。ヒアリングだけでも難しいですね。リスニングだけでもね。Our drifting lives are bound to a falling crescent ですよね。さてと、一応なんとかリスニングと一応モノマネができたとして、次にね、どういう意味なのかですよね。これ、私たちの漂流する、私たちの人生、この人生が漂流してるんだというのは分かりますよね。漂流する私たちの人生が転落しつつある、落ちゆく、ああ
膨れ上がる、あるいは成長しつつある正午に、正午というものに縛り付けられている、縛り付けられている、あるいはなんかいずれはそ、うん、縛り付けられている、拘束されている。だから私たちの漂流する人生、人生を漂流してるんだけども、私たちのこの人生は、やっぱりあのあれかな、そのいずれは年取って老化して死んでいく、その今のこのね、若い時は正午だけで、しかも若い時はどんどん成長しつつあるからクレスントだけども、しかしいずれは転落するということでフォーリングだと、そういうような、いずれは今は若くて成長しつつあるからもしれないけど、いずれは年老いて死んでいく運命にあるんだということを言ってるような気がしますね。もう一遍ここだけ、もう一遍聞きます。Drifting lives are bound to a falling crescent moon ですよね。で、次行きますね。ちょっと待ってね、これ最初何言ってるのかな。これ分からない、ね、全然分からない。Feather clouds cry. Feather clouds cry って言ってます。書いてあります。Feather clouds じゃない。Clouds. Feather clouds cry. すなわち羽でできた feather ね、羽。羽でできたこの羽ですよ。鳥の羽、羽でできた clouds、 羽でできた雲、これ雲ね、スパイダーじゃなくて clouds の雲ね、羽でできた雲が鳴く、cry ね。そして次行きましょう。Feather clouds cry. その次ね。A veil of tears to earth って書いてあります。A veil of tears to earth。ちょっと難しいですね。A veil、 あっていうのは冠詞、定冠詞じゃなくて不定冠詞。で、veil というのは V-A-L-E。Veil というのは Valley という言葉に関係ありますけども、 Veil というのはね、小さな谷という意味だったと思います。 Valley に似てるでしょ。 Valley というのは大きな谷でしょ。でね、 Veil というのはね、ちょっと待って、ここに何て書いたかな、Veil でしょ。 Veil というのは Valley という意味だと書いてます。だから Valley と Veil と同じ意味なんです。同じような意味なんですって。あの Valley っていうのは普段の言葉ね、シリコンヴァリーの Valley ね。で、 Veil っていうのは literary な言い方、すなわち文学的な表現なんですって。だから Valley と Veil とはよく似たような意味で、 A veil of tears to earth、 A veil of tears to earth ですよ。だから Feather clouds cry A veil of tears to earth、 だから羽でできた、羽でできたその雲がね、あの谷のような涙を流して、あの地上に、 Earth ね、地上に、
その涙を流す。だから羽みたいな形した 羽でできてるような空の雲がね、泣くんですよね。で泣いたら谷のような涙がたくさんこの地面に降り注がれるというようなことを言ってるんですよね。 Feather clouds cry, a veil of tears to earth。 実に文学的綺麗な言葉を使いますね。もってね、Feather clouds cry, a veil of tears to earth ですよね。で、earth は earth というように R は響かせてませんよね。earth とかね、その他いろいろあるけども、ともかく R は響かせないで発音しています。次行きましょう。Morning breaks and と言ってるらしいんですよね。まあネット上にそう書いてあります。Morning breaks and、 すなわち何？ Morning は主語で、breaks というのは動詞なんですよね。ですから朝が割れて、朝が割れる。すなわち Morning breaks というのは朝日が出るというような意味なんですよね。だからその地平線上まだ暗い、太陽が隠れている。太陽がこの地平線上から出たらね、朝日がバッと出るという、だからなんていうのかな、朝日が出て、あるいはなんていうの、日の出、日が出てきて、なんちゅうてんかな、要は朝日が出て、こうやってね、だからそれがなんか朝がこういうようにファッと割れてるような感じするでしょ。モーニングがブレイクするんですよね。最初は暗かったのにね、こっから地平線からこういうように太陽がこうやって顔を出したら急にふわーっと明るくなるでしょ。あれがまるでモーニングがブレイクしてるみたいな感じしますよね。だからモーニングブレイクって言ったら、こうやってお日様がパッと出てというようなね、明けぼのの光がわっと注ぎ込んでというようなね、そんな感じですね。モーニングブレイクス and、わからん、ああもう一回、ああそこそこ、うん、何回聞いても僕は聞き取れませんでしたけどね、聞き取れない部分があったんですが、まあネット上には書いたところによると、No one sees the quiet mountain birth というふうに書いてあります。だからね、 Morning breaks and no one sees the quiet mountain birth。 もっと言います。だからね、morning breaks and no one sees the quiet。 あれ？ちょっとメロディーを忘れた。
Morning breaks and no one sees the quiet mountain birth なんですよね。すなわち、モーニングがブレイクして、地平線上にこう太陽が出て、バッと朝日がバッと出て、出るんだけども、and no one sees、誰もこういうものを見ることはない。誰もこういうものを見ないんだと。No one sees、no one sees、誰も見ない。No one sees the quiet mountain birth を見る人はいないな。すなわち、静かに、静かに、静かな山の誕生を見る人はいないんだな。birth ね。だから、地平線上に太陽がパッと出てね、朝日がパッと差し込むんだけども、だから周りがちょっとうっすらと明るくなるんです。でもね、みんな寝てるから、誰も少しずつね、静かに、その、マウンテンがね、あの山が誕生しつつあるのを見る人はいないんだと。だからなんで山が誕生するって言ってるかというと、暗い間は山は存在しないんですよ。まあ言ってみれば。で、明るくなって初めて山が誕生しているように見えるでしょ。で、その明るくなって山が誕生しつつあるのをね、あまりにも朝早いから、朝4時とかね、特にあのヨーロッパなんかだったらね、朝3時とか4時に明け物になるじゃないですか。ものすごいあのね、あのその日本とはかなり、日本よりもはるかに緯度が高いからね、あの夏なんかだったら3時とか4時、3時ぐらいにおそらくは太陽が出るんじゃないかと思いますが、あのみんな寝てるじゃないですかね。でみんな寝てるもんだから、太陽がこうやってあの明るくなって山が誕生しつつあるのを誰も見ることはないということを言ってるんですよね。まあいいですね。もう一回ちょっと最初から、ね、これはあのね、こう書いたジョン・ベティスという人がね、作詞したはずなんですが、これ作詞したはずって言ったらおかしいな、作詞したんですが、この人は本当に、ちょっとこう人生の沈痛な雰囲気、人生の静かな静けさとか憂鬱さとか、そういうものをポエティカルに表現するのはものすごく上手い人ですね。でまあともかく、あれですわ、僕はここまで、聞いたということで、次いきますね。あれ分からん。This is a brand new day のように聞こえますが、ちょっと待ってくださいね。あ、違ってたわ。Dressed in a brand new day. Dressed in a brand new day. Dressed in a brand new day. だから、全く新しい一日、あるいは全く新しい日光。A brand new day というのは直訳すると全く新しい一日、一日でいいか、全く新しい一日をまとってってことだ。Dressed in 例えば I am dressed in a 着物って言ったら着物を着ているということでしょ、私はね。で Dressed in a brand new day というのはそういうものをまとっている、そういうものを着ている、そういうものを、そういう服を着ているという。Dressed in なんとかね。でその後に
どういう服を着ているかというと、A brand new day、 全く新しい一日をまとっているわけです。全く新しい一日をまとって、They're dressed in a brand new day ね。で、ちょっと待ってくださいね。もう一遍。Dressed in a brand new day、 全く新しい一日をまとって、で、だから Dressed in a brand new day、 で、コンマ、次、The sun is on its way to a falling crescent って言ってるんですよね。もう一遍聞きましょう。Dressed in a brand new day, the sun is on its way to a falling crescent moon ですね。The sun is on its way to a crescent, to a falling crescent moon。 すなわち前から訳すと、全く新しい一日をこう着物みたいにまとって、太陽は転落しつつある、そして成長しつつある、正午に向かっていっているのだということですね。何が言いたいか、これ今のこのビデオではちょっと意味合いについては言うつもりなかったんですけど、なんかこれ難しいからね、言わざるを得ない。ほんで僕は、ところでこの歌に関してもやっぱり別のビデオで詳しく説明しました。すでにね、訳文法とか和訳も随分長い間時間かけて、30分か1時間かしないけど、そういうビデオを作りました。すでに作ってるんですけども、まあ復習も兼ねて、そしてね、あれから随分何ヶ月も経って、またこの歌をね、またこう別の観点から見てるからね、だから改めてちょっとここで味わ、日本語訳をしながら味わってるんですが、ともかくこういう具合に地球があるとしますね。で、僕らがこうやってね、いるとしますよね。ほんで太陽がね、太陽が朝地平線から太陽を出して、朝例えば4時5時だとしましょう。朝の明け物ね、ヨーロッパだったら3時とか4時にね、夏だったら多分太陽が出るとね。でもこの辺りの山が誕生したばかりね、明るくなって、でこうやってこっから太陽が、こうやって太陽がね、どんどんこうやってヌーンに向かっていくんでしょ。次ヌーンから今度はサンセットに向かうわけでしょ。ほんで真っ暗になるわけでしょ。こうやってこう太陽が全く新しい一日をまとって、これ太陽が明け物を迎えるわけでしょ。次に今ヌーンに向かってるんだと、こうやってね、言ってるんですよ。で、そのヌーンっていうのは実はクレセントヌーンなんだと、すなわちどんどん成長しつつあるようなヌーンなんだと。太陽というのはどんどん成長する、いや、正午というのはここから正午からさらに正午からさらに、待てよ、うん、
正午からさらに1時になったらもっと暑くなりますよね。あるいはな、あるいは、そうね、まあこれは昼間と考えたら、昼間というのはどんどんね、ね、10時ぐらいの昼間、11時、12時、1時、2時の昼間っていろんな昼間ありますよね。だから、どんどんこういうようにこう昼間というものは成長してるわけですよ、どんどんね。12時から見れば1時、2時の昼間っていうのはもっと成長した昼間でしょ。だから、このともかく正午っていうのはどんどん成長しつつあるわけですよ。同時に夕方に向かってるわけだから、まあ言ったら転落してるわけですよ。だから、falling crescent noon なんですよね。noon っていうのは、ね、成長しつつあると同時に、転落しつつあるわけですよ。ね、そういうことを言ってるんです。それとは同時に、これはなんか太陽っていうのは生まれたばかりで、今度は幼少、子供時代、次に若い20歳とか25歳を迎えてね、そこから今度は30歳、40歳を迎えて、で、ついにはここで60歳、70歳、ついには死んでいくというようなね、人生をたたいている、例えているとも言えますよね。というわけで、実にそういうことを考えると、ものすごく味わい深い歌ですね。すごいな。この歌、最初に一番最初に聞いたのはね、僕が数ヶ月前に、何ヶ月前か知りません、4ヶ月前だったか5ヶ月前だったか、もっと前、7ヶ月8ヶ月前かもしれません、このビデオの中で和訳したりのね、一つ一つの単語をしっかり調べて、そして文法的に説明したビデオを作りました。この歌についてもね、その時も随分考えたんですね。で、あれからまた何ヶ月も経って、今もう一遍改めてこれを聞きながら発音練習したりして、聞き取ったりで、もう一遍この詩の意味合いを今考えながら喋っていて、つくづく思うんですけど、やっぱりね、分かってきましたね、いくらか。すごい味わい深い歌ですわ、これは。で、こういう歌も含めて、やっぱりね、一人のアーティストの、まあこれ一人ではなくて二人なんですけど、まあ一つのグループのアーティスト、ほんで、まあ僕の場合は特にキャロリン・カーペンターに焦点を当ててますけど、キャロリン・カーペンターというアーティストの歌ったものを全部ね、僕が知る限り160曲ぐらい歌ってるんですけどもね、160曲あるいは170曲のこの歌を全部見渡してね、じっくり意味を考えて何回も聞いて、で、発音練習もして、自分でも下手でもいいから自分で歌ってみると、そういうことをやってるうちにね、どんどんその深い意味合いが分かってくるような気がしますね。しかも自分が気に入っている歌だけじゃなくて、あまり知られてない曲、自分何この歌、さっぱりわからないと思えるような歌でも我慢して一生懸命聴いて解釈してしてるうちに、なんか深い意味味合いが分かってきて、でこっちが分かってくると、今度はね、以前は自分分かってたつもりのものがもっと深く味わえますよね。こっちの歌が分かれば、また別の歌も深く分かってくるような気がしますよね。そして全体170曲全部をこういうように、なんていうのか、多角的に見たら、総合的に観察すれば、もっとね、カーペンターズの歌が全体的にもっと対極的に多角的に理解できるんじゃないかと思ってるんですけどね。というわけで、よくわからない。ちょっと待ってね。
わからん。ああ、somewhere って言ったのか。ここにはね、somewhere、somewhere って書いてあります。どこかという意味の somewhere ね。そして、in a fairy tale なんとかかんとかって言ってるんですが、ちょっと待ってね。あれ？次はどこだったか忘れてしまった。ちょっと見失ってしまった。ごめんなさいね。ちょっと待ってね。これは終わりましたよね。ここも終わったと。次ですね。somewhere ですよね。その次、わかりません。これわかりません。フェリーテールだけはわかりますが、 somewhere in a fairy tale forest lies one answer that is waiting to be heard だそうです。 somewhere in a fairy tale forest lies ね、 somewhere in a fairy tale forest、 fairy tale forest というのは何ちゅったのかな、おとぎ話に出てきそうな森ですよね。その中でということね。おとぎ話に出てくる森の中のどこかで、somewhere in a forest、 ごめんなさい、 somewhere in a fairy tale forest、 次ね、 lies、 これは動詞ですよね。横たわっている lies で、 one answer、 一つの答えが横たわっている、そういうものが存在する、 one answer で、 that is、 that っていうのは関係代名詞、 that is waiting to be heard、 だから聞かれるために待っている、すなわち that ちょっとやかな、人に聞いてもらいたがっている、うん、っていうのもおかしいな、一応そういうように訳しておきましょうか、人に聞いてもらいたがっている、答えが、おとぎ話の森の中のどこかにあるんだっていうこと。だからおとぎ話の森っていうのは、なんていうの、どっかのそのそういう不思議な森ね、おとぎ話の森の中のどこかにね、どこかに人がいつか耳にしなければならないような答えがあるんだということを言ってるんですよね。なんかすごいあれ、ポエティカルですね。持ってね。なるほど。さあ、ものすごく長いからね、長いというか、こうゆっくりこう歌うから難しいですね。さあ、ちょっと僕は音程狂ってますが、 somewhere in a fairy tale じゃなくて、 somewhere in a fairy forest lies one answerThat is waiting to be heard って言ってるんですよね。ちょっと待ってね。うん、そういうことです。ちょっともう一遍聞きましょう。なかなか難しいな。
ものすごくこうゆっくり歌ってて、声を伸ばしてゆっくり歌ってて、しかもね、ちょっと日常の会話の時とか普通の朗読の時とは全然違うところでプチプチ切ってるからね。だからリスニングしてて僕らにはもうものすごく分かりにくいですね。Somewhere in a fairy forest じゃなくて、In a fairy tale forest lies one answer that is waiting to be heard。 あ、ちょっと、音程狂ってるな。ちょっとうまく、OK。 Somewhere ですね。もうちょっと待てよ、ちょっと違うようなことを言ってるような気がするな。In a fairy tale, in a fairy tale の後になんか違うものが困ってるような気がする。この歌の中ではね、歌声ではちょっと違うことを言ってるような気がする。ちょっと別のサイト見てみます。ごめんなさいね。このサイト、ある一つのサイトに書いてあることじゃなくて、ちょっと違うことを言ってるはずなんですよね。クレスセントムーンのエイジ、ちょっと待ってね、ごめんなさいね。で、あれ？Somewhere in a fairy forest lies one。 ここにもそういう同じこと書いてあるな。おかしいな。ちょっと待ってね。また別のサイト見てみます。ちょっとおかしいね。同じこと書いてあるな。ちょっと3つのサイトを見てみましたけど、同じこと書いてありますね。でも僕にはね、違う風に聞こえて仕方がない。あれ？消えてしまった。せっかくのさっきのビデオが消えてしまった。ちょっとクリックするとこ間違えて、あれ消えてしまいました。ちょっと待ってね、ごめんなさい。これなかなか反応しない。ちょっと変な、反応しない。で、ちょっと待ってね。ともかくさっき言ったように3つのサイトを見てみましたけども、なんか僕の
納得いくことが書いてない。ちょっとね、なんか違うことを言ってるような気がするんですけども、一応違うことがちょっと混ざってる。ちょっと本当は一つ挿入しなければならない単語があるはずなんですけども、それが僕聞き取れません。まあともかく、大体のところは、何だっけな、Somewhere in a forest, somewhere in a fairy tale forest lies one answer that is waiting to be heard。 で、僕が思うにはこれにちょっとだけ何か、ちょっとだけ何かプラスしないといけないはずなんですが、まあそれが分かりません。で、ネットで調べても分かりません。で、次いきます。ちょっと分からにくいな。分からない。ちょっと待ってね。You and I were born って書いてありますね。You and I were born like the breaking day。私とあなたと私はね、breaking day、すなわちこう、なんていうのかな、日の出、明けぼのとのように生まれたんだと。ちょうどあけぼのがこうやって地平線からね、あけぼのが顔を出す、太陽が顔を出すのと同じように、あけぼののように私とあなたも生まれたんだとね。もっぺん、ここまでは一応は聞き取れますよね。 You and I were born like the breaking day ね。 born がちょっと僕聞き取れなかったんですけどね、なんてこんな簡単な単語も聞き取れないなんて、本当にもうなんか違うように聞こえてしまうんですよね。これはAll our seasons でしょうね。私たちの4つの季節全部がというのは All our seasons。 ちょっと待ってね、これなんて言ったのかな。これは多分ね、All our seasons, all our green Septembers burn away って言ってるみたいですね。私たちの4つの季節が、そして私たちの緑色の、9月が burn away する、燃え尽きていく。燃えて消えていく。だから結局若い日々は消えていって、いずれは年を取っていくというような意味だと思うんですけどね。で、All our seasons
September's burn away っていうふうに歌ってるはずです。ちょっと待ってね。ということで、これは多分僕が思った通りだと思うんですが、一応確認すると、おー、待てよ、 All our seasons, all our green September's burn away というように、そう書いてあります。次行きましょう。ちょっとわかりません。もう一遍聞きます。全然わかんない。Slowly ってまず言ってるような気がします。Slowly it fell into なんかね。Slowly will fell into って言ってるような気がするんですがね。ちょっと待ってね。Slowly will fell into なんかおかしいけど、そういう。やっぱりわからん。ちょっと待ってね。なんて書いてあるかな。Slowly will fade into。ああ、なるほどね。Slowly will fade into。Slowly we will ね。We will。Slowly will fade into。Fade。Fade away の fade ね。Fade into a sea of midnight blue and a falling crescent moon。なるほど。Slowly will fade into a sea of midnight blue and a falling crescent moon って言ってますね。なるほど。この最後はね、これ直訳するとそうですね。ゆっくりと私たちは、ゆっくりと私たちは弱まっていって、真夜中のブルー、真夜中の緑、真夜中の緑の海へとフェードしていくんだと。だから私たちはゆっくりと真夜中の青い海の中に少しずつ消えていくんだと。ゆっくりと。さらに、転落しつつある、成長しつつある正午の中へ消えていくんだというようなことを言ってるんですよね。だから結局ゆっくりと
死んでいくんだということですよね、簡単に言うと。すごいなこれは。Slowly we'll fade into a sea of midnight blue and a falling crescent って言ってるんですよね。で、その後は終わりだと思いますが、これ終わりですね。すごい、なかなか、なんていうか、ポエティカルでかなり難しいんですけど、言葉が難しいっていうかね、いかにもポエティカルな言い回しをばかり使ってます。その代わりすごく味わい深いですよね。分かってくると、最初は実は何回も読んでも分からなかったんですよ、何を言ってるのかなこれという感じでした。で、今改めて考えてみると、解説してる最中に何か分かってきたんですよね。どういうわけか、どういうわけか自分で勉強してる時はあんまりよく分からないのに、こうやってもう本番になってこうね、カメラの前で喋ってる時に何かしゃべって、しゃべってるうちに分かってくるんですよ。あれこそうだったのかってなわけでね、というわけで今回のこの歌ね、リスニングするにあたっては少なくとも僕にとってはかなり難しいんですけど、いずれはこれも聞いて分かるようになりたいですね。もうすでに何回も読んだ後、それで聞いて理解するだけじゃなくって、こういうものが聞いて理解できるように何とかなるように訓練して、また新しい、ね、詩を耳だけで聞いた時にハーッと感動できるように なりたいんですよね。詩っていうのは、ポエトリーっていうのは読んでも難しいから、聞いたら ますますさっぱり分かりませんよね。僕ら外国人にとってはね、英語のやつは日本語でさえ朗読されると、初めて聞く詩を朗読を聞くときってさっぱり分からなかったりしますよね。読んでも分からないのにって感じはね。それを読んで分かるだけじゃなくって、聞いて分かるように、ね、なりたいと思うんですよね。シェイクスピアであろうがね、その他なんかの19世紀のいろんな有名な詩人が書いた、18世紀に、ね、とかに書かれた有名な詩をいきなり朗読で初めて聞いてもなんとなく分かるようになりたいですね。ということで今回はそういう勉強をしました、というわけで、クレスントムーンという歌ね、ものすごく味わい深いものだと思いました。これは何回も聞いて、またこれについてね、いずれまた何ヶ月か先に、またビデオを作って何か発表したいと思ってます。もっと掘り下げたいと思います。もっとこのね、味わいたいと思います。それでは終わりです。